今日は撮ったんですか。はい、待って教えてください。トンボとトンボとカエル、はい、ちょっと待ってください、ちょっと待ってください。はい、見ます。はい、カエルが1匹と、とトンボが2匹。おい、すごいね。ほんと？最後まで、最後までやって、こうやってシュッてやって閉めて、え、もうここで終わりとでし、こんなことでさ、ママにする？上の方にいたらリリー、トイレ、トイレ、そう、網、網クッて取って、お、トイレ初だ。よし、な、入れてん、自分で入れてん、自分で入れる？無理ですね。じゃあ、無理、待って、あ、スイちゃんやってみる。はい、頑張って、見て、タコちゃんやってやっぱ自分でやってみて大丈夫、トンボ入れるだけだよ。トイちゃん入れるだけですよ。3匹目か。入れたよ。あ、1匹違うね、トレシー、ほらトレシー色が違うよ、これ1匹が黄色、青じゃないよ。だからあとカエルもいるよ。え、あ、カエル、カエルも取ったの、うん、カエル入れて、誰か、あ、カエルいらないじゃん、確かにいらない、いいよ、逃がしてあげて、バイバイって、カエルはね、バイバイ、はい、バイバイ、おー、飛んだ、もう自分で行かせよう、ん、自分で大丈夫、赤ちゃんだからまだ。わあ、3匹になったね。すごい。待って。うん？これさ、うん、昨日見つけたやつじゃない？昨日見つけたやつ？それは違うと思う。昨日のやつじゃないと思うけどね。なかなかね、近くで見れないから。うわあ、すごい、3匹捕まえた、ここにいるの全、ここにいる3人全部エッサクラチームがあって、今度はこの今初めてのやつが捕まえた、近くにいたから。トイちゃん、よく初めてじゃない、トンボ捕まえたの、こういう自然のとこじゃないとね、ここだと取りやすいね。カブトムシとかは見つからなかったけど、でも、でも今日中にちょっとトンボも逃がしてあげてよ、うん、かわいそうだからね、死んじゃったら困る、そうそう、またね、だってまた誰かに捕まえられるかもしんないじゃん、はあ、自然豊かですね、うん、あの虫すごかったね、蚊がね、ずっと耳元でブンブン言ってたね、うん、山の中ね、あれナスディ、ああいうとこで生活してたんだよ、すごいよ、虫は嫌い、ナスディ、ほんとね、部族と一緒に暮らしてたからね、うん、